疲れです。よしみです。今回は、小粒の、新じゃがいもを使った料理をやっていきたいと思います。こちらですね、こういう小さい、じゃがいもですね、こちらを使って、甘辛煮をやっていきたいと思います。もう一品ですね、味噌味にして、味噌カンプラを作っていきたいと思います。カンプラって、要はこのじゃがいものことですね。こちら島の方言で、じゃがいものことを、カンプラって言ってます。味噌カンプラって、福島の郷土料理だったんですね。自分全然知らなかったんですけども、自分うちが農家だったので、もうじゃがいもも作ってたので、もう子供の頃からもう味噌カンプラって言ったらもう当たり前のように食べてたので、それが当たり前だと思って育ってきたので、全然郷土料理だとも思ってなかったです。今じゃがいもを油で炒めて、あとはそうですね、味噌とお砂糖とかでこう味付けて絡めるんですけども、結構美味しいですね。おつまみにもいいし、3時のおやつにもいいし、ご飯のおかずにも結構合うんで、ぜひ、やってみてください。じゃがいもは、芽とか皮にやっぱ毒素ですよね。天然の毒素、ソラニンか、ソラニンとかが入ってるっていうので、光合成とか起こして緑っぽくなったやつは、皮も、やっぱ使わない方がいいですね。その辺は注意して、使ってください。結構美味しくパクパク進んじゃいます。では早速やっていきたいと思います。よろしくです。はい、そしたらですね、こちら新じゃがですね、こちらを甘辛煮ですね、甘辛煮にしていきます。でこちらまず洗って、今回は、ですね、まず下茹でしてやっていくんですけども、通常ですと蒸し缶に入れてですね、蒸し器で入れちゃって、ある程度火入ってから甘辛く絡めちゃいます。そうすると結構楽に早く仕上がるので、いつもそういう風にしてやってます。で家庭だとそう、蒸し器出したり蒸し缶出したりなんかいろいろ面倒かもしれないので、今回は、鍋で茹でちゃってやっていきます。じゃこれをまず、水洗いします。はい、ではこちらを火にかけていきます。はい、こちら、新じゃがを、水から火かけて、沸騰してから、そうですね、これで今15分近くになります。だいたい、そうですね、まだ、じゃがいもを刺して、あとは硬さはお好みになるんですけども、中心部まですっと入るくらいの、ちょっと硬く感じてももう一度、出汁で火を入れるので、中心部まで入れば大丈夫です。でこの時点で結構柔らかくしてた方が、冷めた状態で食べた時に、柔らかく美味しい状態に仕上がります。これで今15分くらいなんですけども、硬さがちょうど良くなってきたんで、これで、お湯から揚げていきます。はい、そしたらですね、小さいじゃがいもで、カンプラですね、味噌カンプラをちょっと作っていきたいと思います。で今回は、こちらの合わせ味噌ですね、田舎味噌が、50g で、お砂糖が 40g で、こちら、お酒ですね、お酒が、はい、こちら 90cc 入ります。こちらを全部混ぜ合わせていきます。カンプラに入れて、煮詰めながら、じゃがいもと絡めていきます。はい、そしたらですね、フライパンが温まってきたんで油を入れていきます。ちょっと多めに入れていきます。はい、そしたらですね、じゃがいもですね、こちらの15分くらい茹でて、真ん中まで柔らかくしたじゃがいもですね、こちらを入れていきます。そしたら油でじゃがいもを炒めていきます。で中心部までも柔らかくなっているので、そうですね、ちょっと中火より強めで、皮の方がちょっとこんがり、焼き目がつくような感じまでちょっとやっていくと、食べた感じが香ばしく美味しく仕上がります。はい、そしたらですね、皮目の方がちょっとこんがり、ちょっと炒まってきたので、次にお味噌と、お砂糖ですね、合わせたやつを入れていきたいんですけど、ここでちょっとだけ油をペーパーとかで取っておきます。はい、そしたらですね、こちら先ほど合わせてた、こちらですね、先ほど合わせてた、お酒と味噌とお砂糖ですね、こちら入れていきます。これであと、煮汁が、煮詰まるくらい絡めていきます。
で今回量少ないのですぐ、絡まってくるので、そしたらですね、今回このまま仕上げちゃうんですけど、お好みでここに大葉刻んだやつとか入れたり、まあお好みでネギ刻んだやつ入れたりしてもすごい美味しいです。はい、だいたいもう煮詰まって絡まってきたので、こちらで完成になります。はい、こんな感じで仕上がりましたです、ね、こちら、お湯から揚げた、新じゃがですね、こちらを鍋に戻します。はい、だしが入ります。そうですね、だいたいかぶるくらいひたひたで大丈夫です。はい、そしたらみりん入ります。お醤油ですね。お醤油入ります。お砂糖入ります。はい。あとこちらも火にかけて、こちらもそうですね。煮汁がなくなるまで煮詰めていきます。はい。こちらもお好みなんですけれども、ちょっと少しですね。こちら唐辛子入れていきます。ちょっと入れすぎると辛くなるんで、ちょっと注意してください。そしたらですね、こちらで。今だいたい先ほどの量から、そうですね、ちょうど15分くらい煮詰めた感じです。なんでもうだいたい液体が煮詰まってきてるんで、あと少しで煮詰めて完成になります。あとこの辺になってきたら、たまに、鍋を振りながら、そうですね、焦げつかないように、タレを絡めていきます。味見するときは、やけどに注意してください。最後に仕上げに、ちょっとみりんだけ落として照りをつけていきます。はい、こちら冷ましていきます。はい、そしたらですね、新じゃがいものこちらですね、こちらを盛り付けていきたいと思います。じゃがいもの甘辛煮ですね、こちらの完成になります。ちょうど照りもついて、ちょっと見た目も美味しそうに見えます。はい、実食です。いただきます。まずは、いや、しっかり照りが乗ってますね。綺麗です。いただきます。新じゃがいも美味しいですね。皮ごと今回はちゃんと柔らかく、最初に下茹でしっかりしてあるので、冷めた状態でも、しっかり柔らかく美味しく仕上がってます。美味しいです。新じゃがですね。